はいどうも、北の内氏たちのフリット。そしてこんにちは、佐藤弘です。ひなたです。イエーイ。その前回、佐藤弘くんに、彼氏にバレずにどれだけ、彼女にキスできるのかってやったんですよ。今回それを佐藤弘くんにやってもらおうかなと。おお、なるほど。思いまして、バレずにどれだけキスできるか、これ腕が試されますね。そうですね、さすがにカップルなんで、こんなナイキッスじゃなくてもいけるとこまで行って。まあでも僕らは動画内ではチューはしないとかいろいろ決めてることがあるので、動画内ではチューはしないとか常に上げていく感じで OK です。よし、それじゃあやっていきましょう。任せてください。イエイ。はいどうも、北の内氏たちのフレゾハリくんです。ビジネスカップルの、ビジネスカップルライターさんとゆいです。信頼の置いてるパートナーなら、はい、iPhone の携帯のパスワードもう分かるんじゃないかっていう。おお、やっていこうと思います。なんでそんなに嬉しそうなの。楽しみや。なんか俺が楽しみって意味わかんない。よし。水曜日限定、理想のショートケーキ。じゃあまず北内チームから、まあ、お互いのスマートフォンを解除していこうと、はい、そうね、思います。お互い5回ぐらいしますか、チャンスはね。そうだね、5回か。1回俺抜かれてんのよ、パスワード。一回取られてきた、お前の動画で。そっから変えてるから。お前が教えてんよ。俺に。あ、そっか。開けれなすぎたら、1個ぐらいはさ、そうだね、ヒントありでも。何これ、ビデオに。いやいやいや。ドロイドマジでやめてくれよ。ドロイド強すぎる。ホームボタン押したら始まります。あ、でもね、iPhone 分かりやすいかも。もうとりあえず6桁ってことは間違いないじゃん。じゃあまず、多分ね、パターンっていうか、はい、順番なんですよ。多分ね。こいつあんま難しいのしてこない、マジ。じゃあ、1、2、3、4、5。お、危ねえやつだ。いや、いや分かってるから、性格はもう。じゃあじゃあどうしようかな。ひねくれてると逆かな。6、5、4、3、2、1。いや、開かないか。結構やばいよ、もう、ね、やばいね。あ、3回しかないよ。どう。あ、ちょっと一回開けてみよう。ちょっと俺開けちゃった。ちょっと待って、開けなくなった自分で。でも1分後だと使用できないから、とりあえず。まあでも僕らは動画内ではチューはしないとかいろいろ決めてることがあるので、動画内ではチューはしない。結構ね、いい線ついてんだよね。なんだろう。もう次僕の解除してもらおうかなと。はい、今そうですね。一回見せて、その画面見せてほしい。その愛の違いよっていうところ。ああ、いいっすか、解いちゃいますよ、僕ら。はい、解いちゃいますよ。俺いけるよ、ほんとに。え、打ち合わせとかしてないからね、マジで。常に上げていく感じで。おう、1たす2たす3は6みたいな。いえ。ミスったの。はい、ダメでした。まだこっちは完全もう友達みたいな感じなんですけど、こっちガチのね、ガチのキャップルですから。できるかな。やってやりてえな。違うの。ちょっと今までのやつ規則的な動きなんじゃないか。あー、指紋取れ、指紋台ちゃった。おいおいおい、そう、指紋取れ、指紋台ちゃった。それずるくね。最後は彼女の家に、彼氏の佐藤弘くんのパスワードを解除してもらうと。チェックして。おー、楽しく。頑張れ頑張れ。そんなおかしい。ヒント言って。関係ある数字。ヒントしね。俺自体に関係のある数字。
待ってね、本当に開けたいからちょっとごめん考える。俺誰？そういうことか。わかった。わー来ました。答え言いすぎやろ。あいたー、答えだったじゃん。今上げてください的な感じだろ。というわけで、パートナーのパスワード解除してるときに、彼氏彼女はどこまでバレずにキスできるのかしら。すごかったよ。マジやばいよ。でもリアルマジで何も気づかなかったんだけど。やっぱね、もうガチなカップルやるとちげえよ。これからも信頼のおけるパートナーとね、一緒に頑張っていきましょうという動画でした。はい、ありがとうございました。